こんにちは、皆さん、別所です。写真家です。今日はですね、Z8 の、魅力を、作例とともにお伝えしたいなと思っております。僕の担当したのは今回飛行機と、あと花火と、それからなぜかイタリアに行ってきているという、ちょっと面白い構成になっているんですけれども、そのそれぞれがですね、Z8 の素晴らしい魅力を伝えてくれる。素晴らしいのと、もう一つ楽しいんですよね。で、その楽しさが伝わればいいなっていうふうに僕はすごい思ってるんですけれども、ぜひ聞いていってください。さあ、まずは、最初にお話ししたい項目です。それはオートフォーカスなんですね。で、まあ、今更オートフォーカスの話かいなっていうふうに思われる方も多いと思うんです。で、すごく大事なことで、単にオートフォーカスが良くなるって、その機械的にすごくいいっていうのももちろんあるんですけども、それプラス僕ら写真家、あるいは皆さん写真を撮られる皆さんにとってすごく大事なことがここに盛り込まれていて、でそのこともお伝えしたいなと。まとめてしまうと、考えることが減るんですよ、オートフォーカスがすごくいいと。そうなると他の部分に余裕が出てくるっていう、そういうお話なんですけどね。依頼を受けた時に、ご依頼いただいた時に、飛行機、特に飛行機やったんですよ。で、今見てもらってる飛行機ですよね。飛行機なんですけど、今の一眼レフってオートフォーカスめちゃくちゃ良くなってますよね。もう皆さん自分で使われてるカメラのオートフォーカスいいじゃないですか。ほぼいいんですよ。で、昔に比べて本当に何でも簡単に撮れるようになってきてるような気がしてて、でそういう中で改めて、なんで飛行機、あれは なんでなんだろうと、オートフォーカスなんでそんなにプッシュしてするんかなと思ってたんですけど、実際に実機を手にしてね、まあ、びっくりしたんですね、これね、本当に。理由はね、まあ、この写真もそうなんですけれども、理由はね、次の写真なんですね。ちょっと見てもらいましょう。これなんですよ。これね、めっちゃ綺麗、いや、自分で言うのもなんですけど、めっちゃ綺麗なんですよ。本当に、夏の爆焼けの直後で、空のダークトーン、で、水平線上には爆焼けの名残のオレンジ、で、そういう、もう本当に完全に火が落ちてる状態ですね。で、ここは飛行機の撮影で有名な大阪、兵庫の間にある千里川っていう川のところから撮ったんですけれども、土手はとにかく暗いんですよ。行かれた方は分かると思いますね。めっちゃ暗いんです、本当に。で、しかも誘導灯がね、まあ写真の下の方に小さく誘導灯映ってるじゃないですか。この誘導灯がね、逆光気味に僕らに来るんですよ。で、逆光気味に僕らに来てる上に飛行機の頭に当たってて、そんな状態で僕らの頭の上をね、もう本当、体吹っ飛ばされるぐらいの勢いで、もう真っ黒の鉄の塊が30メーターぐらい上をバッと通っていくっていう。で、それを入ってきた瞬間からオートフォーカスで捉えながらババって撮るんですけれども、これぜひね、拡大とかして見てもらいたいんですけどね、ガッチガチにピント当たってるんです。本当にすごい正確に当たっていて、でさらにもう一枚これですね。で、これは光栄なことに今回カタログに載った、飛行機の写真になりますよね。で、さっきの写真と合わせて、まさにこの2つ、さっきの写真とこの写真って Z8 の真骨頂なんですよ、これ。で、 Z9 もね、1年半前にいたフラグシップ Z9 もオートフォーカス素晴らしいです。僕も実際使わせてもらった時もう感動しました。なんじゃこのカメラはモンスターやと思ってたんですけど、Z8 ではその Z9 のもともと持っていたすごいオートフォーカスに加えて、飛行機モードっていうのが追加されてるんですね、機能でね。で、その追加された部分によって、飛行機が例えばこの低照度でもがっつりピントを当ててくるような、そんな状態に仕上がってます。これはもう驚きました。だって Z9 でさえモンスターやったんですよ。で、その Z9 がモンスターやったのに加えて、新しい機能を搭載してより凄まじいオートフォーカスを Z8 で実現しているっていうのは予想外やったんですね。で、思ったんですね。あ、こういうことかいなと。あ、これが、まあ、やっぱり選ばれるのも分かるし、これを押してほしいっていう理由は、まあ、ここやなと。飛行機モードのこの凄さなんだなっていうのは自分で撮っててまず思いました。でね、特にこれやっぱりカタログに選ばれた理由すごい分かるんです。これね、真ん中にハイライトあるんですよ。空のハイライトのところに黒い塊の飛行機が低照度で突っ込んでいってるんですよね。もうこんなんもう秒にしたら1秒もないような状態でもう真ん中に飛んでいくんですけれども、もうオートフォーカス持っていかれそうなんですよね。例えば後ろのハイライトの雲だったりだとか、例えば誘導灯の強い光とかに持っていかれそうなんですけれども、もう画面上ではオートフォーカスの枠が飛行機をずっと捉え続けているっていうような感じで、この構図的にすごいしんどそうなタイミングでも外してこないっていうのを、この一枚よう表しててすごいなと。あ、やっぱり選ばれる方よく分かってんなっていうような、そういう一枚の写真になってますね。
で、あとは、もう一つ伝えたいことは、ここ飛行機小さくなり始めてるんですよ。もうさっきのね、1枚前の写真と比べるとだいぶちっちゃいじゃないですか。でもこれ本当に秒にして 0.5 秒か1秒ぐらいでこの位置まで行って、さらに1秒後にはもっと小さくなっているんです。でそんな小さくなり始めていく飛行機っていうのを、しかもコントラストも低くなり始めている低照度っていう中で、被写体検出がずっと効きながら追いかけていく、で鋭い線がきっちり出ているっていうのは、やっぱこの飛行機モードのすごいところです。もう飛行機撮るのこれめっちゃ楽になると思うんですこれ。でね、例えばね、それはこんな恐ろしく小さくなってしまった遠くの飛行機でも同じですよ。これわかります、この解像感の強烈さ。小ささでも解像感が伝わるってことは、フォーカス完璧っていうことなんですよ。これ太陽が上から光が来ている状態で、雲の影の部分から、後方部分にちょうど飛行機が差し掛かっているようなところですよね。これオートフォーカスで前後の写真も全部残ってるんですけれども、すべて左から右まで一回も外すことなくずっと追い続けてるんですね。でこうやってすごい実は大事なことなんですよ。なんか無駄ショットが多いって思うじゃないですか。ちゃうんですよ、飛行機撮影でこれって大事で、全コマピンと当たってくれてることってすごい重要なんです。なんでかというと、飛行機今お話しているように一瞬で動くんですよ。もう1コマ前はもうちょっと数センチ後ろやし、1コマ後は数センチ後ってなると、構図バランスって選んでる暇なんてないんですよね。来たと思ったらシャッターを押し始めて、その中でこうバババババッと撮っていって、後からうわこの構図気持ちいいななんですけど、もし AF が外れてたら、このベストの、今この写真は飛行機の位置的にこれがベストなんですよ。この前もダメ、この後もダメなんですよ。絶対この1枚。でもこの1枚のタイミングでもしオートフォーカス外れてたら、今回このショットは出せなかったはずです。例えば、それはこれも同じです。さっきの1枚もう1枚、もう一度出すんですけど、1枚前だと飛行機の尻尾から羽まで全部黒いところ側に入ってるんですね。で、この1枚後だと、お尻も光の方に入りすぎてるんですよ。この場所がいいです。半分のところで羽にハイライトが全部来てて、綺麗に気持ちよくコントラストも気持ちいい、ここでないとダメなんですけど、外れてしまったらこの写真は使えなかったっていう、それがね、やっぱね、 Z8 を使ってた時の信頼度というか、で撮った後に楽しくなるんですよ。これ後ろの背面液晶が、まあ、めちゃくちゃ綺麗なんで、背面液晶で、背面液晶見ながら、うひょこれすげーとか言いながら、もうここで撮ってましたっていうか、周りにあの割と撮影チームがいた時の撮影なんですけども、大喜びでもうみんなですげーとか言ってる一枚ですね、これね。っていう、他にもこれも強烈ですね。この時千里川は全くの暗闇です。もう周り誰も見えない状態ですっていう状態で、飛行機がこれ真横向いてるんですよ。で、広角レンズで撮ってるんで、実はめちゃくちゃ近いとこ撮ってます。飛行機が右から入って左から抜けていくのにかかる時間は 0.3 秒もないです。その状態でわずかな時間しかないのに、火が落ちた後の低照度でも飛行機に食らいつきながら右から左へ全部もう撮れているっていうのは、やはりまあ素晴らしいんですね。でこれも同じです。こっちはもっと構図が大事で、これは上の飛行機より実は下のリフレクションの飛行機の方が大事なんですね、実はね、この写真は。でそうなると全部ピントが当たってないと、このリフレクションの中のに一番綺麗に飛行機が入っているっていうポジションってほんまこれしかないんですよ。この1枚前は飛行機の尾翼が右の土手にかかってたし、この1枚後は赤い光が消えちゃってるんですよね。っていうので、このワンポイントで青い光の、青い空の中に赤のこの光が入っているっていう、この1枚しかも一番ベストポジで入っているっていうのを捉え続けてくれているっていう。でそれで何が生まれるのかと、今オートフォーカス A、オートフォーカス A っていうその話をずっとしてる中で、じゃあ何が生まれるかというと、この写真に帰結するんですね。実は千里川ではこれは離陸の写真です。今まで見てもらった写真は全部着陸の写真でした。で着陸を撮るときと離陸を撮るときって、僕の撮影では撮影の設定が正反対なんですね。こっちは今イグゼフ情報を見てもらったら分かるように、 ISO400 で撮ってます。で露光は3秒露光してます。でもちろん3秒の露光ということは飛行機は止まってるということなんですね。で着陸の方は逆に100分の1、200分の1、場合によっては400分の1、640分の1ってなってるんですけれども、そうなると頭の中でこう設定をどうしよう問題が出てきて、でそういう中でオートフォーカスもここまで暗いとかつては当たらなかったんですね、ピントが。だから正確にこの飛行機が止まった瞬間、マニュアルフォーカスでこいつに
ピントを当ててました。かつては、かつては。だけど、オートフォーカスが強化された飛行機モードが追加された Z8 だと、刻一刻と変わる状況と被写体に応じて、オートフォーカスさえ設定しておけば、もうそれのこと考えんでいいんですよ。これまでマニュアルで撮っていた、飛行機の夜間離陸、これは離陸ですけど、離陸をオートフォーカスで捉えたっていうのがすごい大きいんですね。そこでまずオートフォーカスのことを考える必要がなくなる。それにさらにプラスして、便利なのが撮影の固有の設定状況を残しておけるユーザーメニューっていうのがあるっていうことなんですね。で、カタログのところで僕はお話ししてるんですけれども、僕は飛行機の離陸用と着陸用の設定を分けて撮ってるんですね。それを指先一つで切り替えることができる。で、そうなるとそこを考える頭のリソースはもう不要になります。さらにオートフォーカスが低照度でも完璧に追従してくれるので、そこも考えなくていい。じゃあ何を考えるか、構図ですよ。一番大事なのはやっぱ構図なんで、やっぱないものを後から再現することはできないから、構図ってやっぱ写真家にとってめちゃくちゃ大事なんですね。特に僕は飛行機を風景のように撮りたいんですよ。やっぱ後ろに光っているこの夜の闇の街ですよね。街だったりとか誘導灯の方向、誘導灯がどれだけ見えているのかとか、全部やっぱバランスがいいところで切りたいので、できれば構図に集中したい。やけど他のことを考え続けているとその構図が甘くなってしまう。やけど Z8 やったら飛行機モードにさえ設定しておいて、ユーザーメニューさえ設定しておけば構図に集中ができるっていうことです。これすごいですよ、やっぱり。だからオートフォーカスを押してほしいっていうの分かるなって僕思いましたね、今回ね。さあ次、じゃあ他に何が Z8 いいところ、素晴らしいところあるんだというので、まず広大なダイナミックレンジって、こういうの好きじゃないですか、風景の皆さん。広大なダイナミックレンジって僕も大好きです、はい。皆さんが大好きなように僕も嬉しいですね。で、特にこういうのをお見せするときにね、大事なのはね、同じ場所とかで撮ると、特に条件、同じ場所で条件の違う時間帯で撮ったりする写真を見ると、 Z8 のセンサーが持っているその色の深さ、ダイナミックレンジの広さみたいなものがよくわかると思うんですね。で、これからお見せする写真はですね、2023年の3月5日に撮りました、日没直前から日没まで撮られた4枚です。場所はバチカン市国サンピエトロ大聖堂の橋の上から撮りました。こんなんです。さあ、最初は黄金に輝く夕焼けです、ね、美しいですね。これね、でもね、右上の方がね、だんだんもう黄金の後のより深いオレンジのところに移行しているのが、左のハイライトから右のオレンジのところもね、じわーっと見えるんですね。いいなと思いながら撮ってました。ここから十何分後、日没しました。最後の太陽の光が届いてます。一枚前の右上に捉えられていたオレンジ色が今度は空全体を覆い始めている。でも上にはちょっとパープルの色なんかが入ってきてて、で、逆光気味になっているので、完全に逆光なので、街のシャドウは全部シャドウ側に落ちてるんですけれども、その階調が素晴らしいですよね。ここから引き上げても作品になるし、コントラスト高めて引き落としても作品になるっていうような、こういう素晴らしい状態で仕上がっている。さらにそこから15分後、すっかり街は夕暮れの空気ですよ。で、そのヨーロッパ特有の街灯の黄色いオレンジ色と、あと先ほどシャドウだった建物の壁の色、そしてそれを反射した川に色が映っている場所で、夜景を撮ることのこれ醍醐味なんですけど、いろんな色が全部センサーに対して入ってくる、レンズを通して入ってくる。で、その時に色が、センサーが受けた色が深ければ深いほど夜景って素晴らしくなっているんですね。で、これはもちろん Z8 っていうボディの素晴らしさもあるんですけど、レンズもいいんですよ。やっぱこれ70-200って、今回ね、これなんですけど、70-200ね、めっちゃいいんですよ。もうあらゆるところで、あ、すげえなとか思いながら僕撮ってたんですけど、ここでもやっぱそれが大活躍ですね。っていう、いかにもね、濁りそうなんですよ、ここって。特にこのシャドウ部分とか、あとハイライトが乗っている部分って色が濁ったり、なんか空気の濁り感が出る場合多いんですけど、ものすごくシャープなんで、 Z8 のこの再現と合わせてすごくいいなっていう風に感じた一枚ですね。で、さらに15分、夕焼けの色が徐々に空から失われていきます。夜の闇の青が上からだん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 と太陽を押し込めていっている状況、そしてその後夜ダークトーン、でも水平線の近くには夕暮れの太陽のわずかな名残が残ってるんですね。この美しさ全部を残してくれるっていうのね、やっぱ最高ちゃいます。で、さらに次の日は雲によって夕焼けが遮られてしまったんやけど、向こうの方ではおそらく爆焼けしてるんだろうなっていうのが、空とそれから雲のところにちょっと出てるんですね、色がね。
でこうやってしつこく同じ場所でね撮っちゃうんですね、風景写真館ってね。あの本当しつこいんですよ、これ2日行ってるんで僕ね。でただ、Z8 と第3弦を持って回ったイタリアでは最もカメラとして大事な部分に惚れ込んでしまうような体験をしたんですね。カメラ本体の持つ画質の凄まじさ、それからレンズの良さっていうのが分かりますね。で他の写真も見てください。撮ったその場でね、周りのねイタリア人たちに見せたかったんですよ、これ本当に見てこれと。あのね、これ滅びの街って言われて、死の街かな、チビタ・ディバレージョっていう街で、真ん中の街はあと30年か40年でなくなるって言われてます。住人は5人らしいです。でその街に行ってきたんですけど、この輝く太陽の光と上空の青空、それから下の岩と、なんか生命と死にゆく街の対比みたいなもの、その色の世界がすごく綺麗に想像しく捉えられている。あるいはベネチアですね、ベネチアでは爆焼けに遭遇しました。で狂おしいほどに焼ける 朝の太陽ですよね。でその爆焼けの空ではなく、見てほしいのは実は左側の建物の色を見てほしいんですね。実はねこれね、黄土色だったりオレンジ色だったり白だったりがちゃんと分離している。で次の写真と比べてみてください。あ、こういう場所だったんだっていう感じするんですけれども、あ、工房も綺麗ですね。天使の階段っていうらしいですけどね。で1枚前の爆焼けの朝で綺麗やった色っていうのは、やっぱりこういうもうちょっとホワイトが出てるタイミングでよくわかるっていう、そういう1枚でした。あ、この写真ちょっと覚えておいてください皆さん、後でちょっとまた驚いてもらおうかなと。で次はもちろん日本国内もあります、山梨県のワニ塚の桜ですね。こういうタイミングで完璧に色を出してくれる Z8 の凄さですね。朝焼けのこの濁ったちょっと濁ってる感じの、もやった感じっていうのと、ワニ塚の鮮やかなピンク色っていうのがよく出ていますね。で他にもこちら、福島の三春の滝桜ですね。でシャドウが伝統的にやっぱニコン強いっていう風にみんな言うし、実際そうなんですけど、本当に夜が強い、ね、現像段階で夜の闇の中から周囲の風景がわーっと現れて作品として完成していくっていう部分でした。あるいは岡山県津山城の桜、逆光の夕方の中で輝く桜っていうのは、これいっちゃむずいんですけど、それを綺麗に出してくれてる。お城つながりで姫路城も行っていきます。世界と日本旅しながら本質的な画質の良さみたいなものを痛感する体験を僕はこの半年ぐらいでしてきたんですね。でそれを今回はニコンは突き詰めてきてるんだなっていうのはよくわかる、そういう写真になってると思います。で Z8 の素晴らしい部分って、そのニコンがいよいよその重さ、それから性能、取り回しの良さみたいな、いつもこうどっかを立てりゃどっちかが立たずみたいな部分、そこの最適解見つけてきたんちゃうかなと思ったんですよ。でそういう条件って人によって違います。例えば軽いのが欲しい人もいれば、重くてもいいから堅牢性がいいとか言う人もいるんですけれども、 Z8 のバランスの良さはすごいです。で持ちながら取り回しが良かったので、大量にスナップ撮ってきたんですね。こんな写真とか、例えばこんな写真とか、こんな写真とか、あるいはこんなんとか、それとかこんなんとか、これね今お見せした写真ね、実は全部無限像です。スナップなんで大量に撮ってるじゃないですか。で写真が大量に出来上がるじゃないですか。見てられないって自分の写真なんですけど、あまりにも数多いんで全部見られない。現像も大変だけど、3つ目のセクション、今見てもらってるスナップ写真は全部撮って出し JPEG なんですよ。この階調がすごい素敵っていうの分かります？その絵作りの素晴らしさですよ。このあたりもこれとか最高ちゃいます？これ見てほしいのは石畳の光なんですよ。こういうなんかちゃんと出てる。で、シャドウの中の光が出てるとかね。なんか、あとこれはシャドウの中の人のこの、なんていうのか黒い、いるんやなっていうのが映ってほしくて撮ったら、やっぱ JPEG 撮って出してこんだけ出てます。で、他にもこれ、これはベネチアのサンピエトロ大聖堂の守衛さんなんですよ。撮っていいピースってやってたら、こうやってポーズを撮ってくれたっていう一枚なんですけど、この表情の雰囲気とか、あるいはこのお姉さんが飛び上がる鳩をいい雰囲気で見てるんですよ。こういうタイミングでオートフォーカスがお姉さんに完璧に当たり、左上の鳥を見ているこの感じを出してくれたりとか、もうスナップの醍醐味ですよね。こういうのはね、こういう沈鬱な色とかもね全部出してくれる。で、あ、これ可愛いでしょ、店内で。おじいちゃんかなと思ったら、ええやったっていう、っていうおじいちゃんだとか、レンガ作りの街、それから、何ですか、船頭さん。こういうなんて、すごいやっぱり、スナップ、旅行に行った時のスナップのこの楽しさの極みなんですけど、で、今見てもらったもスナップです。目の前に水たまりがあったんですよ。水たまりがあった瞬間、スナップと絶景が混じり合ったっていうのがこの一枚ですね。
パッとそこにカメラを持っていくんですよ。でそこに出てくるのは鏡面反射の世界。これはベネチアのど真ん中のサンマルコ大聖堂だったかな。でその行動ってその場の思いつきなんですよね。でこれにそこに加えて一期一会なんです。明日にはこの水消えちゃうんですよね。だからスナップなんですよこれは。だけどすごい世界に冠たる大聖堂がリフレクションしているっていう絶景でもあって、こうそれが撮れたのはやっぱ機動性があるから。で絶景を撮れるすごい凄まじいポテンシャルを持ちながら、重さ軽さで、バランスがよくハンドル取り回しが良いっていうのが一枚結実している写真です。でそれを可能にしているのは実はこの四軸チルトの液晶です。横と縦それぞれにチルトする液晶で、今では当たり前に覚えるんですけど、これってきっちりと撮り手のことを考えて作られている液晶なんですよ。先ほどの1枚もね、チルト液晶がなかったら水平撮れないんですよね。そうすると人が入ってきてもう写真としてはもう出せないなってなっちゃうっていうのが、チルトがあったためにさっといけた。それがしかも縦もいけるってなって、さっきのこれで最初にお見せした1枚、これもちょっとでも歪んだら飛行機が歪んじゃうんで撮れないんですよね、広角レンズで歪んでしまうと。でそれを縦チルトで撮っているので水平きっちりと合わせることができる。他にもこれもそうですよね。これ自転車が向こうからファーって来てるの見えたんで、水たまりのとこに僕ファッと行って縦のチルトにして、自転車がいいタイミングで逆光になるのを、そのタイミングでシャッター来たんですよ。そうするとこういう一枚がパシッと綺麗に撮れる。で水面スレスレの話だけじゃないんですね。こういう時にも、チルト液晶必要になってきます。腰あたりにこうカメラ構えるんですね。で煽り構図で撮るわけですよ。でそうすると可能な限り水平出えへんと建物が歪んじゃうんで絵にならないんやけれども、光軸ずれずにザーッと見ることができるので、すごくどこでも便利に撮ることができる。これねやっぱ写真のこと考えてくれてるんですよね。写真家のためのカメラだなっていうのは Z8 を使っててすごく思いましたね。なんかニコンの気概と何やろ、いいもん作ったろっていうのがこのこういうとこ、細かいとこなんですけど、こういうとこに現れてる。であとニコンといえば伝統的に堅牢性について定評がありましたよね。それを改めて実感したのがこの瞬間です。おやっと思われたと思います。なんやこの失敗写真はと、上が真っ暗やないかって思われたかもしれないですけど、これね実はね豪雨が目の前に来てます。この後僕は豪雨にさらされました。で、まあ僕自身はびっちゃびちゃになって、持ってる機材から何から全部びちゃびちゃやったんですけど、 Z8 ももちろん巻き込まれています。巻き込まれてるんですけれども、なんともなかったです。壊れなかったです。でやっぱり山の上とか水の上に近くに持ち出すのはやっぱりカメラって躊躇するんですよね。でもこうやって全然問題なくあらゆるシーンで活躍してくれる堅牢性ってやっぱりすごい。で僕の場合は花火写真ってやっぱそういうシチュエーションに遭遇すること多いんですけども、そこでこれ持ち出して出来上がったのが次です。はいよどうぞというので、まあこのあたりですよね。花火写真、このあたりであったり、こんなんであったり、あるいはこんなんであったり、写真から伝わるもやっぽさって湿気の多さ伝わります。でそこにも持ち出して攻めていけるっていうのはやっぱりニコンの DNA なんですよね。で今 DNA って今言ったんですけれども、 Z8 ってやっぱりそういう部分も含めて Z9 の DNA を引き継いで譲って受けて、さらにそれを極限まで進めていった、そういうカメラになってるんですね。単なる、引き継ぎではなく、次の新しい機能であったり新しい部分を盛り込んでいって未来へとつないでいけるカメラで、それをみんなに僕は今伝えたいなっていうふうに思ってます。で多くの要素の中で特に DNA っていう話するなら、 Z9 から何を引き継いだかというと 8K60p を撮れてしまう、外部のなんか機材をつけずにそのまま撮れてしまうっていうのがやはりすごいんです。しかもこんなちっちゃいボディで、これですよね、 Z9 よりもだいぶ小さいボディの中でそれができる。普通は Z9 のあの余裕のあるボディで初めて可能になったと思ってた、皆さん思ってたと思うし、僕も思ってました。だけどそれがこのサイズでできちゃうっていうのがすごいですね。じゃあせっかくなんで、見てもらいましょう。こんな動画です。
on the road. I've been doing shows. Now we eating steak. Remember sleeping on the floor. We're stealing at the gas station when the time's cold. In the kitchen, hot still trying to flip.最高ちゃいますか。僕自分で撮りながら最高やと思いながら見てたんですよ今。やっぱ 8K60p のね N ローはねちょっとねバケモンっすよやっぱり。でこれ実は最後のところ横から横に動いていったじゃないですか。あれは 8K60 こうやってカメラを回して撮ったんじゃなくて 8K60p で撮ったやつを切り出しながらダイナミックズームにしていったんですけども、そういうことのなんていうのかできやすさやりやすさで、あれをそういうふうに切り出してもまるで長岡花火なんですけど、長岡の街に上がってるかのようなリアリティっていう映像が撮れてしまえるっていう。で、僕だから動画今回やり始めたいと思ったんですよね。でも困ったことが一つあって、花火を動画撮ると花火の写真撮れないんですよ。だからね絶対2台必要なんですね僕ね。だから皆さんももし動画必要やったら2台買うしかないわけです。大変ですね本当にね。はい。でというわけで、凄まじい動画を見てもらいました。でそして今度はこれです。これめっちゃ綺麗ですよね。今日最初にお見せしたベネチアの朝焼けの1枚なんですね。で覚えててくださいねって最初に言った1枚です。じゃあ次のカット見てもらいます。はいよ、次のカットなんですけども、はい、これ別カットと見せかけて実はこれも動画なんですね。動かしてみますね。こんな感じです。はい、これやっぱ動画ですよ。この凄さですよ。やっぱりもうダイナミックレンジの広さ、 N ローやっぱすげえなと本当に。で数年前までは何百万円とかかる機材でもここまでのものを出せなかったんですね。で N ローの凄さで、でもこれだけじゃないんですね。この動画僕ちょっとだけホワイトバランス間違って撮っちゃったんですよ。当日寒く撮りすぎちゃったんですね。めっちゃ黄色かったのに。でも N ローだと動画の色味の編集は皆さんご存知の例えば、ライトルームだったり、そういうような写真編集ソフトと同じように変更できちゃうんですね。こんな感じです。全くディティールが失われることない、ね、ホワイトバランスを適切に調整できるんですね。やってみたいと思いますよ皆さん。やっぱ Z8 2台必要ですよやっぱり。写真だけではもったいないけどね。N ローって本当バケモンで、ディティールの残り方の凄まじさってやっぱ強烈で、だからこそこういう普通の現像ではなく映画風に仕上げるのも簡単です。こんな感じで破綻が来ないんですね。ギリ残ってるんですね。これなんて映画とか300みたいな映画の世界、古代ローマ帝国時代のベネチアみたいな雰囲気ですよね。これが秒でできちゃうわけですよ。でこれ動き出しますからね。写真ちゃいますよ。かなり極端な調整してるんですよ。だけど12ビットのデータなんで多少無茶やってもついてきてくれるんです。まさに写真のような感じでね。でこれって Z9 が切り開いた分野なんですけど、そこもまた Z8 も歩むカメラなんだなっていうのがすごくよくわかります。で最後で革新と伝統を引き継ぐっていう話なんですけど、 Z9 は2021年の最後に出たカメラですね。ニコンを切り開く革新の一台やったと思います。でそれが Z8 を引き受けつつ、プラス僕が大好きだった例えば D800、D810、D850 みたいな名機のレフ機も引き継ぐんじゃないかって。それは何かというと、ファインダーを覗いた時の例えば高揚感ですよ。背面液晶に絵が出てきた時の喜びだったり、家に帰ってデータをパソコンで開いた時の興奮だったり、プリントした時に出てくる本物の感じですよね。過剰も不足もない感じっていう、その喜びが全部 Z8 のボディの中に詰め込まれている気がします。でこれはイタリアのベッキオ橋です。歴史を見届けてきた場所なんですけれども、その姿をどこまでも美しく残すことができる。それはもちろんレンズの素晴らしさもあります。でレンズとボディの組み合わせっていうのが自分が見た光景を完璧な姿で残してくれるんですね。で、こんな感じで最後は富士山と桜をちょっと見てもらおうかなと、日本一の山とそれから日本を象徴する植物、木です、桜ですよね、少しだけ朝もやの残るこの日のくすんだ光を完璧に残してくれました Z8 が。でこれってやっぱり2023年ニコンが放つ最高のカメラだろうなと思います。で Z9 の話したんですけれども、 Z8 は DNA を引き継いでる受け継いでるって言ったんですけど、考えてみてください。 Z9 の性能をね、このサイズで実現してるんです。
でそれが何より驚きなんですよ。でそれだけでなく飛行機モードのような新しい機能をこの小さなボディに追加してきてます。飛行機モードだけじゃないです、他にもいろいろで皆さん欲しくなってきたでしょ。僕もね欲しいんです。もう実は1台は予約済みなんです。でもさ話しながら今日何回も言ったんですけど動画分の欲しいなって動画分のボディ欲しいなってずっと思ってました。はい、というわけで今日の僕の話はここまでです。最後はカタログに選んでいただいたこの1枚で、終わりにしようかなと。皆さんぜひそのカタログをゲットしてくださいね。でどこか持ってきてくれたらあのサイン入れるんで、いや恥ずかしいですね、入れさせていただきます。じゃあ、ご清聴ありがとうございました。其实对我来说，机动性意味着能够用尽可能少的器材去完成我想拍的这些画面。As a wedding photographer, it's very important to capture that raw emotion. And at weddings, there are no retakes. So a moment gone is a moment gone forever. Z8 の凄まじいオートフォーカスが僕のテンションを爆上げしてくれる。飛行機がちゃんと見えてる状況やと全て当ててきます。 In bird photography, agility is extremely important. If you see a bird in a tree, you have to be able to move and capture that image straight away. This camera in particular, for the first time, allowed me to be able to operate with a sense of lightness and a sense of freedom that my talent responded to right away.I'm Ankita Asthana, and I run a company called Wedding Nama, the wedding photography and filming company, which I run with my partner, Akash. Indian weddings incorporate a lot of motion, a lot of action. I need to be able to trust my camera, to rely on my camera, because I can't afford to miss that moment. The minute I picked up the Z8, I could feel that confidence in my hand because the grip was there and that power was there and I could get the speed and the autofocus. With Z8, I found the autofocus to be brilliant even in tricky situations. During weddings, things are happening very fast. When you're focusing manually, the chances of error are a lot, especially when you're shooting wide open aperture.Where the field of focus is very, very small. The good thing is you have complete control over that. Besho Takahiro です。 8K のロー動画を撮るためには外部入力が必要であるってこれまで思ってたのが内部で収録できる。どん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 撮影だけに純粋に集中できるようなボディとして他のことを考えて雑念で煩わされることがないカメラ、精神の心の部分ですごくアジリティ俊敏性を高めてくれるようなカメラだなっていうのを使っていて感じました。 My name is Georgina Staitler. Bird photography is challenging, especially birds in flight, because they do fly fastI really like the combination of the Z8 with the Nikkor Z super telephoto lenses. I've been using the 800mm f6.3 and it's just the perfect weight distribution. It's easy to swing it around from left to right and I can hand hold it for a long period of time. My name is Rodney Lucas. I am a documentary filmmaker, born on the south side of Chicago. I mean, the Z8 to me is perfect.For a filmmaker like myself. It allows me to have a camera that is so small and agile that it becomes part of me as a person. It becomes part of how I move and how I flow. You know, normally I have someone pull in focus. And what this camera did for me with the autofocus aspect of it in real time is it allowed me to not have to think about that. And it allows me the freedom to really be in the moment as a filmmaker.Capture is this amazing mode. You can half press the shutter, and then when you see the bird take off, you press the shutter all the way down, and it captures the 1 second before you press the shutter.
So it enables you to effectively capture all of those amazing wing positions of the bird taking off. 我叫 Links， 来自湖北十堰，然后我是一名 YouTuber。那么在这么小的一台相机里面，我既可以拍摄非常棒的高像素的4500像素风景照片，我也可以拿它来拍摄 8K 的12bit RAW 视频。它可以满足我对于照片创作和视频创作两种方面的需求，而所有这些我只需要一个人完成。我想要让我的观众在看我的照片或者视频的时候，能够有那种身临其境的感觉，好像他自己就站在那里看着眼前的这些风景一样。 HLG 的照片和视频就可以很好的记录。 I'm a filmmaker, I'm a storyteller. Great. Here's a camera that's built for you. Now go out there and perform. The ZA will help you with that process and have you back throughout it. Ready. Action.